POG2023 から24セレクトセール搭載セクション要注目馬チェックパート8ということで、これがまあ最終回になります。まあ、一応ね、5頭入れなきゃなとかっていうんじゃなくてね、適当にというか、あ、これは注目に値するなっていうのをね、雑にピックアップしながら行動が作っていってたんで、今回ラストなんでね、3頭だけです。見ていきたいと思います。まずはヒップナンバー502番、里のアイオライト、牝馬、父リアルインパクト、母シルバーバレットムーン、母の父ビンディケーション、落札価格3500万円で里見ホースカンパニーが落札。出産時の母の年齢が16歳、母出産時の祖母の年齢が9歳、お兄さんのシェイキンイットアップはマリブステークス、アメリカの G1 馬、まあ両欠ですからけどね、まあお兄さんも G1 馬、ただリアルインパクトの3区だったりとか、他にね、もうすでに取り上げた馬で言えばリーチザクラウンの3区、まあ、もちろん里のダイヤモンド3区で今年、ね、ダービーに挑んだり、まあ、里のアラジン3区といったあたりで、まあ、マイナーメジャー関わらず自分のところので走った守護馬だったりとか、まあ、リーチザクラウン、リアルインパクトとやや、まあ、主流の超一流ではない守護馬の子を飼い始めたなっていう印象、まあ、里見ホースカンパニーさんのね、最近の流れ、まあ馬主としてのね、里見ホースカンパニーさんは、まあ、里見はじめ社長が、まあ、ずっとね、やってきましたけれども、息子さんもね、馬主名義取ってね、やっていらっしゃるんでね、まあ、跡取りもちゃんといる体制ができているって考えると、まあ、他のね、いろんなところと比べて規模縮小せずに続けてくれるんじゃないかななんていう期待はありつつですね、まあ、まあ、こういうね、マイナー気味の守護馬も含めて、まあ、ダービーのタイトル、里見オーナーがね、ご健在のうちに届くといいなというふうに思っております。まあ、POG 指名とかっていう点ではね、この2023から24じゃなくて、今年のダービーで取っちゃってくれた方がね、僕は都合がいいんですけどもね、まあ、そんな感じで頑張っていただきたいと思います。まあ、そしてヒップナンバー520番、ゴールデンスイープ、牝馬、父レッドファルクス、母シャリオドール、母の父ビクトアルピサ、落札価格1100万円で、井内康幸氏が落札、美穂の 国岩厩舎ということになります。出産時の母の年齢が8歳、母出産時の祖母の年齢が8歳。お兄さんに昨年の京成杯を勝ったおにゃんこぽん。おじさんに里のインプレッサという血統でね、まあ、祖母のサプレザはサンチャリオットステークスを3回制覇した名品、G1 3勝馬ということになります。期間内のね、重傷勝ちをお兄さんもおじさんも果たしている通り、このサプレザの品系っていうのはね、サプレザの品系、まあ、日本でね、ちゃんと結果を残しているし、この、まあ、特にね、このお母さんからの産駒ってことで結果を残しているわけですよ。まあ、そういう意味ではね、楽しみな血統ですし、まあ、牝馬ってことでね、まあ、正直これでね、そこそこ以上で活躍してもらって、まあ、この名品系をつなぐような存在になっていってほしいなというふうには思います。そしてヒップナンバー541番、ラストの馬ですね、ラファミリア、ボバ、父レイデオロ、母アイムユアーズ、母の父ファルブラブ、落札価格1500万円で、藤田進氏が落札、立東の矢作厩舎、出産時の母の年齢が12歳、母出産時の祖母の年齢が6歳、お母様は重賞4勝馬で、まあ、ダイナカールの品系の、まあ、エアグルーヴを経ない枝としてはね、かなり活躍をしている枝だと思います。たびたびね、高額落札されてきたお兄さんお姉さんも、まあ、じんわりとね、こう強そうだなっていう感じは見せている。まあ、例えばね、未出走で終わったロードカナロア3区を守護馬入りさせてみたりとかね、まあ、そういった感覚は出しているんで、まあ、今後 も含めてですね、注目には値する品系なのかなということで、まあ、今回はもうこういった形の、3頭を紹介してですね、まあ、セレクトセール一切セクションは一応形式上動画に残しつつですね、まあ、POG の人気サイドの馬の紹介みたいなところと、指名馬の紹介でね、このシーズンは動画としては、まあ、そこまでので締めたいなというふうに思っています。以上、ハッチでした。